ん？何？言って。ん？いいの？こんちは。こんちは。じゃあ、あの、そっから使えよ。絶対な。マネージャーいいよね。はい。な。さあ、今回はですね、はい、鎌ヶ谷スタジアムの方で、吉田輝星投手が、登板するということで、はい、まぁ、ちょっと我々は行ってないんですけれども、はい、ゆたかさんと。いや、行ってきた。はい、マネージャーユッキーで。ユッテはい。ユッテが一生懸命、はい、撮ってくれたの。ありがとうございます、ユッテ。ありがとうございます。ということで、その映像をですね、はい、今回。見ながらね。はい、見ながら、ちょっと、理解して、いろいろ、ユタカさんにお話伺っていきたいと思います。はい。はい、まずね、出てきた時にね、はい、あ、ちょっとちっちゃいなと思った。おー。いいよね。まず、体はしっかりしてるよ。はい。体はしっかりしてるけど、ちょっとタッパがさ、はい、ちょっと低いなと思ってさ、へー。それは感じた、うん、ただやっぱこうマウンドに上がると、はい、なんかこう雰囲気を感じるピッチャーだね。あーだからすごく似合うというか、うん、あ、物おじも全然してないし、はい、これ対外試合初めて登板するピッチャーって思うぐらい、はい、なんか堂々としてた。あ、下半身が、下半身やっぱりでかいっすよね。いや、下半身でかい、うんうんうん、まあ、7回にね、はい、登板したんで、7回かな、はい、まあ、1人限定ということでね、はい、登板したけども、はい、なんです。おー、いきなりですね。いきなり、いいっすね。いいですね。142キロ、うん、ね、2球目、うん、でもね、はい、今後ろ向いたでしょ、はい、やっぱスピードマン気にしてんだよね。あ、ちょっとやっぱりこう今日はどのぐらい出るかっていうか、うん、どのぐらい腕が振れるかっていう、はい、まあ、そういうのも試してたっていうんだけど、うん、それとみんなに言ってたのが、はい、柿木が2三振取ってるから、はい、今日は俺は3三振取るという。お、まあ、でもそうやって意気込めるっていうのはいいことだよね、はい、まあ、確かにそうですね、うん、取ってやるみたいなさ、はい、ただ力み倒してたね。ああ、やっぱりちょっと、いや、もうちょっと力抜けよっていう感じだったよ。なるほど。だからキャッチャーの構えてるところに来るボールっていうのはほとんどなかったね、はい、全部高めに浮いてるというか、ちょっと見てる感じ、ちょっと荒れてる感じありますね。荒れますね。山数がちょっと多いですね。あ、うん、まあ、先頭バッターフォアボールという、はい、まあ、やっちゃいけないことなんだけど、はい、まあ、試合的には 1-0 でこの時点で日本ハムが勝ってるんだけどね、はい、だけど先頭バッターフォアボールで出すっていうのは良くないことだね、はい、で、4番の岩見選手、はい、うん、まあ、一発ある選手だよね。そうですね。おー、まあ、かわしたくなるんだろうけどさ、はい、でもやっぱこう、まあ、自信があるんだろうね、まっすぐでどんどん攻めていくという、うん、まあ、牽制も入れながら、はい、まあ、ダイソーが出たからね。おー、やっぱ押せ押せな感じですね。だけど今日のマックスは146キロ、うん、このマウンドさばきみたいなのはどうなんですか。マウンドさばきは落ち着いてた。いい、うん、ただね、ちょっとね、牽制やった後に、はい、クイック、あ、投球動作に移る前に止まってないなっていうところが、はい、なんか2箇所ぐらいあったんだよね。お、あ、これ1軍だったらボーク取られるんじゃないかなっていうところはあった。なるほど。ただそこら辺はちょっと気をつけないとね、はい、まあ、ピンチが広がっちゃうから。そうですよね、うん、でも一軍ではあそこのボールは振ってくれないよ。はい、このキャッチャー立ち上がってくるんだな。そうだ。いや、その吉田も後世も力んでたら岩見ももっと力んでるっていう、もっと力んでかましてやろうっていう感じですね。いや、スターを打ち込んでやろう。いや、そういうさ、そういう感じ来ますよね、打者は。いや、打者来るでしょ、はい。吉田はこれから大変だよ、やっぱ投げるから。そうですね、やっぱり。でも集中力がちょっと倍とは言わないけど、はい、増してくるというね。うん、やっぱり吉田をちょっと打ちたいみたいなさ、はい、打っときたいみたいな、そういう気持ちがあるからね、打者に。うん、
まあでもこの動きとかね、うん、カバーリングとか、はい、まあ、しっかりあの状況をちゃんと把握してマウンドに入れるんだなって思った、はい、うん、でこれがあーっていうような感じだった。あー吉田は、うん、そうですね、うん、まあ、かきげが打たれてないわけだ、はい、調子いいですよね、そうっすね、やっぱ嫌でもライバル視っていうか、まあありますよね、同世代だから。俺が一番気になったのは、はい、やっぱ角度がないんだよ、あーなるほど、ボールに対して、うんうん、まあそうなってくると、はい、線で打てるんだよね。あーなるほど、だから空振り、まあファームのバッターだから空振りしてくれてんのかわかんないけどさ、はい、空振りが取れないと非常にピッチャーとしては苦しいんだよ、うん、三振が取れない、はい、そしたら打たせて取らなきゃいけない、はい、その割には球種が少ないということで、で一番いいのは桑田があれだけ背が低い、はい、まあ、70交渉では6ぐらいなんだけども、うん、はい、ああいうピッチャー目指してほしいよね。桑田のいいところっていうのは各バッターのインサイドを突くことがうまかったし、はい、あと縦荒れのカーブで緩急を使うのがうまかった、うん、だからどちらかというと力投派じゃない、はい、そうじゃなくてクレーバーな打ち取れるタイプのピッチャーに変身してほしいよ。なるほど。高校の時は力でいけたと思うんですけど、でも力もボールは確かにあるんだけどさ、はい、あのなんていうの、少しクレーバーに、はい、あのコーナーをつきながら打ち取るということを目指した方が長持ちもするだろうし、はい、体制の道かなって思うよね、そっちの方が。じゃあ今はやっぱりその球種がまあ絶対に全然少ないっていう、ちょっとね早い変化が多いんだよね。ああ、もっとこう緩い、そうそうそう、緩急つけれるようなのが欲しいって感じの一個。ただいいところはね、はい、やっぱこのリリースするときボールを離すときに、はい、こう力をわっと込めることはすごいできてる子だね、はい、瞬間的な瞬発力をバッと使う、はいはい、この投げ方っていうのはすごく、ああボールの投げ方を知ってる子なんだなって思った。ボールがね、重そうな感じがしてたけど、ね、140後半とかでも50とかじゃなくてもだから打ったらずっしりくるんじゃないかなっていう、そんな感じがするピッチャーだね。まあ、いずれにしても楽しみだよ。あ、そうですね。ただ、はい、よくあるじゃない、野手でもホームランバッター、ホームランを目指してるのか、はい、どっちなんだお前って、はい、中途半端になって体制できない人っているんだよ、はい、だからピッチャーもなんかそれを感じたね、あ、吉田高専には、うん、で早いボールで本当に押していくのか、はい、力でいきたいのか、うん、それともコーナーワークでクレーバーなピッチャーになっていくのか、はい、俺はクレーバーな方を取ってほしいと思うからね、身長的には。そういうのって球団側からこう指示があるんです、それともあとはもう最後は自分の意思なんですか。やっぱり自分の考え方だよね、やっぱりね、最後は、うん、あで強制してもさ、いやいややるんだったらやらない方がいいもん、そうですね、自分の人生だし、はい、だからそれに気がついてくれると俺は早く一軍にも上がってくると思うし、勝てるようなピッチャーになってくると思う、はい、楽しみですね、はい、はい、頑張ってください。